1億5000万年前、巨大な竜脚類の肺に異変が起きていました。2022年に発表された研究で、恐竜が呼吸器の感染症にかかっていた証拠が初めて見つかったんです。アメリカのモンタナ州で発見されたディプロドクスの仲間の首の骨に異常な骨の突起が見つかりました。これは機能と呼ばれる呼吸器官が感染を起こし、周囲の骨に膿瘍のような痕跡を残したものでした。研究チームはこの症状が現代の鳥を苦しめるアスペルギルス症に似ていると指摘しました。鳥と恐竜は禁煙、つまり恐竜も赤薬者に発熱に苦しんでいた可能性があるんです。体長30メートルの巨体でも目に見えない菌には勝てなかった恐竜も私たちと同じように病気と戦っていたんです。面白かったらチャンネル登録と高評価で応援してね。